ちょっとこんな遅くなっちゃったからどうしよう。ちょっとだけ、本当にちょっと、あの半ぐらいには終わります。ちょっとだけなんですけど、こんばんは。笑顔の花咲いてありがとうございます。花江ポーズ。こんばんは。知り合いに脅されてきました。いや、脅されてでも来てくださってありがとうございます。あの皆さん、ぜひ今フォロワーさん2300人とか3000人とか目指してるので、ぜひフォローよろしくお願いします。皆さんにたくさんの笑顔のお花を咲かせます。神奈川県出身の19歳北アナエです。ぜひフォローよろしくお願いします。こんばんは。笑顔の花咲いてありがとうございます。お疲れ様です。皆さん待ってました。すいません。そば恐ろした。やった、嬉しい、ありがとうございます。新潟は冬寒いです。ぬいぬいはちょっともう、すいません、最近毎回ぬいぬいがいない。不在。笑顔の花咲いてありがとうございます。全然配信できなくて、なんか12月前半すごい、自分で言うのもなんだけど、前半すごい頑張って、なんか1日3時間ぐらい朝と夜とか昼と夜とか配信してたのに、後半になって、ん？違うな、11月の最後らへんから12月の頭か、前半上旬ぐらいは頑張ってたのに全然配信最近できてなくて、メールも全然1日1通送れたり送れなかったりみたいな。本当にすいません、ごめんなさい。意外と年末年始忙しかった。待って、コメントどこまで見たっけ。いただいたお花、あ、そうですね、お花とかプレゼントとか送ってくださった方ありがとうございます。少しずつ受け取らせていただいております。そう、明日つぐみさんの卒業公演なんですけど、寂しすぎる。でもそうですね、卒業公演に出させていただけることにまずびっくりしたんですけど、でもそうですね、つぐみさんは結構ツアーの時とか近くのポジションに、なった時に話しかけてくださったり、生写真撮影の時とかも同じ時間帯で話しかけてくださったり、いつも本当にお優しくて、なんか本当に寂しいんですけど、でもそうですね、明日はそうですね、つぐみさんと一緒に立てるステージをかみしめたいと思います。花江ポーズ。今日は確かに29日。もうやばくないですか、もう12月29っていう、あと明日明後日、明日明後日はまだ2022だけど、し明後日がもう2023っていうのが恐ろしい。そう、朝とか昼とかもやってたんですよ、昔は。花江ぬいで。こんばんは、皆さん来てくださってありがとうございます。こんばんは。1月3日の公演行きます。おう、黄色の材料見つけます。でも結構もう皆さん、そうですね、黄色、あ、そういえばこの前のクリスマス公演のあと配信してその話してたっけ、した記憶ないけど、めっちゃたくさんクリスマス公演で黄色と黄色を見つけまして、本当にすごいたくさんあって、多分普段は黄色黄色じゃないけど久しぶりに出るからみたいな、そんな感じの
なんて言うんですか、情けで振ってくださった方も多分いるんだろうなと思うんですけど、それでも黄色と黄色をめっちゃたくさん見つけられて、私はすごく幸せでした。感動しました。もうに穴に見れてよかったよかった、ありがとうございます。明日内緒やる、あ、明日来てくださるんですか。そうですね。でも私明日はつぐみさんが主役なので、つぐみさんのお綺麗で可愛いお姿を目に焼き付けましょう、一緒にそうですね、明日会えますね。そっか。でも卒業公演っていうものに出させていただくのが初めてだから、どんな感じに、なんだろう、でも、そうなんです、つぐさんずっと優しいんです。もう本当に福袋チキ当たりました、嬉しい。待って、コメントさん持ってきちゃった。年越しそばわかんないです、ずっと仕事。お疲れ様です。こんばんは。あ、あさってのつぐさんの配信で、そう、さっき、今、結構帰ってくるの遅くなっちゃったけど、どうしよう。でも配信今日はしたいなと思って、頑張ってメイクをしながら、つぐみさんの配信を、横で流してたので聞きました、私も。そう、つぐみさんの配信がショールーム配信あさってもされるみたいなので、皆さんぜひ本当に最後の最後ギリギリまでしてくださるそうなので、今日花江ちゃんの首から届いて、買ってくださった嬉しいけど、嬉しい。皆さん、そっか、福袋そろそろ届いたのかな、ありがとうございます。福袋は巫女さんでしたね。そば食べた、やった、ありがとうございます。こんばんは。あー、もうダメだ、どんどんこもなんだっけコメントが溜まっちゃう。色毛ね、なんか色毛って言われちゃった。別に全然色毛ではないと思うんですけど、でも黄色ってね、どうしても電池の色だったり、電池の色じゃないよ、もう電池のなんて言うんですか、残量の具合とか、そのペンライト自体が古い新しいとかにもよって、結構なんか黄緑に近い色の黄色から白っぽい黄色、オレンジっぽい黄色みたいな、なんかいろいろあるんですよ。だからなんか黄色と黄色、3期生には黄緑はいないので、多分私黄色だろうなと思って、黄色の可能性がある方には全員最後はける前にこうは全員手を振ったつもりです。届いてるといいな。普段めっちゃゆはちゃん情けではない、本当ですか。黄色しか売ってない、やった、嬉しい、ありがとうございます。ちゃんと内さんファンだった、嬉しい。明日公演頑張ります。危ない、ちょっと待ってネタバレするとこだった、危ない危ない。でもそうですね、明日は本当に噛み締めて花色と黄色、本当ですか、やった。何だろうなんかじゃないよ黄色2つありがとうございます。こんばんは。初見じゃなさそうだけど、ありがとうございます、来てくださって。クリスマス公演黄色4本もありがとうございます。確かにたくさん、もうたくさん振ってくださってる方もいて、そうなんです、もうつぐみさん天使です。そう、マリナさんも本当にお優しい、いつも優しい。練習しましたよ、頑張りました。花江ポーズ
あ、初見です。はじめまして、フォローしました。え、嬉しい。ぜひ皆さんフォローよろしくお願いします。犠牲は未定です。できたらできたらどうだろう。年賀状入ってた。お、あ、私の直筆のやつかな。結構あれ一枚一枚時間かかったんですよでももっとすごい時間かけてる子もいたけど、私はセンスがないなりに頑張りましたで結構物によってデザインが違うのでオンリーワンです。届きました。くぶくろありがとうございます。くぶくろ方ありがとうございます。コメント止まっちゃう、やばい。自信持って嬉しい、ありがとうございます。11月の個別写真ナンバー3、オーディションの時の服かな、自分で撮ったやつかな。嬉しい、ありがとうございます。今日も可愛い、優しい。本当に紛れもなく黄色黄色売ってました。ちゃんと見ましたちゃんと見つけました。ん？って思ったけど見つけましたまあなんか黄色黄色、その私の黄色黄色を振ってくださってる方でもなんかあれ？いつの間にか水色黄緑になってるぞとか、ん？なんか黄色ピンクになってるぞとか、まあいらっしゃったんですけどそれはまあまあまあ、でも黄色黄色を振ってくださった時間があっただけで嬉しいです。うん、なんか迷ってどっち振るか迷って黄色黄色も振ってくださったのかなとかいろいろ思いましたけどありがとうございます。レスもらいました。もう届いてるかなって思って、でも黄色黄色振ってくださってる方にはもう 全員にお届けしたつもりです。本当に吐ける前、お見送り前の開ける時は全員に手を振らせていただいたつもりです。黄色黄色しか、絶対黄色黄色ですよ。そうなんですよ、微妙な発色なんです。こんばんは。そう、連番、待って、連番のコメントが続いてる連番が連番してる。そう、黄色すごいたくさんあって嬉しかったです。花江のこと好きだもん。本当ですか？ありがとうございます。お疲れ様です。笑顔の花咲いてありがとうございます。やばいやばい、あー、コメントがごめんなさい、ちょっと飛ばします。皆さん今日もお疲れ様でしたって、もう皆さんそこお仕事は終わられたのかな。LINE LIVE 見てた、あ昨日のやつか。 LINE LIVE さんと YouTube LIVE さんの、いや YouTube LIVE さんYouTube さんのライブと LINE LIVE さんは、そうですね、なんか話すことをまとめて話せたのは良かったんですけど、まあとりあえず私の顔の写りが良くなかったので、とりあえず可愛くなりたいと改めて思いました。可愛くなりたいです。本当に頑張ります。本当に生写真とかもそうなんですけど、グッズとか含め写真動画写りとか、私本体もなんかもっと自分磨き頑張りますので、すいません、本当に。あれ、どこだ、うん、どこだ、どこだ、生写真届いた、あ、サイン入り CD、 皆さんありがとうございます。嬉しい。生写真はそう、あれかな、オーディションの時のかな、多分サイン入り CD、 そっか、あれか、特典の1月9日までかな。ぜひ皆さんチェックお願いします。待って、 CD は別に見せても大丈夫なんだよね、多分8枚目シングルなんか光がすごいんですけど、皆さんゲットしてくださったかな。本当に私も渡り鳥たちには、そ、感じた、渡り鳥たちに空は見えない、
本当に私もあの先輩方のパフォーマンスをリハの時はあの配信の時に私たちは生でリハの時に見ることができたので本当にうわっうわっすごい感動しました。 MV もすごい良かったのであのまだ見てないよって方がもしもしいらっしゃったら絶対 YouTube で見てください。今回はそう YouTube に上がってるのでぜひお願いします。なえちゃん可愛い好きかもしれん、嬉しい。ありがとうございます。キルキル倒しろ、そうですよね、大丈夫ですよ、別に別にいいですよ、別に客席の、そうですね、でもステージに立つと劇場はあの皆さんと近いのでめちゃめちゃよく見えます。あの最高列の方もよく見えます。本当にめっちゃ近いです。黄色6本、嬉しい嬉しい。黄色以外にはピンクおりました。あ、桜の時、なるほど。隣の人がアナエさんファンでアナエさんの話で盛り上がった、嬉しい。そうなんですよ、今回結構たまたま私推しの方が連番になってくださってるところが何箇所かあって嬉しかったです。めちゃめちゃ。なえちゃんいつも可愛いよ、優しい、本当ですか、ありがとうございます。堂々と話してたのよかった。そうですね、なんかなんだろう、堂々とというかそういう配信とかでも、配信その特別配信とかでもそうですね、話せるにはちょっとはなったかなと思います。大阪から普通電車、大阪から新潟まで来ました。大阪から新潟というのはどうやって来るんだろう。大阪なんか一回新潟から大阪に行きたいと思って調べたことがあって、東京に出て東京から東海道新幹線みたいなルートがメインだったから、大阪をそのなんていうんですか、大阪まで直通って電車ないあるのかな。すいません、新潟はまだ全然知らないもので綺麗さより可愛さ、いや綺麗にもなりたいんですけど、そうですね、私はでもどっちかっていうと綺麗系よりはあの可愛い系のお顔だねって言われることが多いですかね。こんばんは、かわいいよ、優しい、やるギャルピーズ、ゆる公演本当に楽しそうに出しててよかった、本当ですか。あのとっておきメリー、あのとっておきクリスマスが本当にあのなんていうんですか、振りが結構ギリギリにだったので、なんかそうちょっとミスはまあまあまああったけど、大きなミスはなくなんとか乗り切れてよかったです。キーメリーピース待って、喉がやばい、どうしよう、歌唱力あるのに喉がやばいっていう、あの逆に歌唱力あるのに歌唱力の練習をして喉を痛めてっていう、この負の方向に行ってるんですよ。感動した、感動した、なんだろう、渡り鳥かな、すごいですよね本当に。私たちも初めて見させていただいてうわーってなりました。そう、自分が参加してる、そう、私たちはキスをちょうだいっていう3期生楽曲、あ、ちょうどこれだ、あのあー待って、ダメだ映んない、キスをちょうだいがあの収録していただいてて、ここに私の声が入ってるっていう、で中のリーフレットみたいな、なんていうんだろう、やつにも3期生の写真を載せていただいていて、そう嬉しいんです、すごい、もうゲットしました、ありがとうございます、すごいいい曲ですよね本当に。キスをちょうだいなのは、そうですね、結構
なんて言うんだろうな、レコーディング初めてだったので緊張したんですけど、でもすごい楽しんで歌えたのと、でもなんかもう聞いてくださった方はわかると思うんですけど、タラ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 タってなんて言うんだろう、あの歌詞が結構ブワーってこう詰め詰めな感じ、難しいな、なんて言ったらいいんだろうな、そうなんか余裕がないというか、そうだから結構歌うリズムとかテンポが難しくて、そう、そこら辺はちょっと難しかったです。花井ちゃんが言うならミニク絶対絶対見てください、 YouTube とかお願いします。こんばんは。花井怖い、でも花井好きなのうちだから本当ですか。待って、そろそろあれです、あの男女読みするします。30分って言っても34分になっちゃった。ちょっと待って、お茶は、お茶は、お茶はどこだ。あ、お茶待って、向こうだ、ないわ置いてきちゃった。すごく良かったですよね、ミュージックビデオ。昼公演見に行ったけど、なーちゃん可愛かった。え、本当ですか、嬉しい。はい、ポーズ、キスをちょうだい。そう、結構いい曲ですね。なんか、なんて言うんだろう、なんか今までの研究生楽曲とは違って明るくポップな感じで、今の3期生のフレッシュさも出てる感じの、ちょっと可愛い感じの曲かな。夜空を見上げてみたいな、あの、でもそっか、まだ聞いてない方いるかな。でもそうだね、後々話した方がいいかな。なんかちょっと歌うのが難しいところも結構いろいろありつつ、リズム感が好きだなみたいなところとかもあるんですよね。6本、サイリウムってどうやって持つんですかね、6本。1、待って、ヘアアイロンなんですけど、1本ここに持って、どう持ってばいいんだろう待って、他にこういう形のものがないけど、6本ってどうやったら持ってるかなでも4本でも嬉しいです、ありがとうございます。大阪、あ、確かにそうですね、大阪も行きたいですね、いつか。北陸経由、あ、そうなんだ、電車であるんだ、13時間、すごい。それは北陸ルートあるんですね。笑顔のあんな咲いてありがとうございます。今日も可愛い、優しい、綺麗と可愛い両方兼ね備えてます。そんな優しいこと言ってくださるなんてありがとうございます。大阪、車も結構時間かかりません。喉には唐揚げ、それは本当ですか蜂蜜美味しいですよね、蜂蜜。花井からもキスをちょうだい。ちょっと投げキスは苦手なのでんー、でもあのバレンタインの時、バレンタイン企画のあるあのおしゃべり会の時は多分きっとできると思いますそれまでになんとか照れない練習をします。伝えた方ありがとうございます。こんばんは。ナイポーズ、ほうじ茶飲めるときに飲んときや今日ほうじ茶じゃなくて麦茶なんですけど、 CD まだ届かない、あ、そっか、そうですね、早く届きますように祈ってます。なんか配送遅延みたいななんか出てましたね、公式ホームページで。ヘアアイロンはそうですね、ちょっと太かったキスをちょうだいの話聞きたい。キスをちょうだい、そうですね。てか私がどこのパートかって皆さんわかるのかな。まあでもあのみんなソロじゃなくて何人かずつだから、
分かりにくいというか、私の声ってなんかなんて言うんだろう、なんか濁ってて聞き取りにくいから、うーん、多分どこのパートにいても目立たなくて分かんないんだろうなって気がするんですけど、そうですね、あの、こんばんは、クモグロ届いた、え、私の写真あってありがとうございます、ありがとうございますというか、大切にしてくださると嬉しいな、笑顔のあの咲いてありがとうございます。唐揚げ美味しいですよね。でもずっと食べれてないから、次食べれるのいつかな、楽しみにし楽しみというか、唐揚げ本当はすごい好きなんですけど、ずっと食べれてないからいつ食べれるかなって思ってます。濁ってない、優しい、あ、待って結局意外とコメントがたくさんあってすみません、全然誕生日までいかなかった、ちょっと時間がもう40分だから誕生日します。一位賢治の一押しは花江さんだけです、さんありがとうございます。クリスマス公演の時もすぐ見つけましたよ結構序盤というか、あの私が出てきてからの序盤というか、なんて言うんだろう、早めに見つけました、ありがとうございます。いつも、なんだろうな、ハートありがとうございます。2位ケイヒロさん、ありがとうございます。ケイヒロさんも嬉しい。待って、何やろうかな、あと何があったっけ、アゴピース、ありがとうございます。3位ファントムは花江ちゃん推し、黄色3本ずつ、フリオさん、え、嬉しい、黄色3本、でも3本持ってますかありがとうございます、ファントムさん。どうしよう、最近いつもこのお化けだからな、どうしようかな、クマさんありがとうございます。待って、ポーズ何があったっけ、なんか今日全然思いつかない4位花江結婚してくれ結婚してくれさん、ありがとうございます。どうしよう、花江ポーズありがとうございます。5位孫四郎さん、ありがとうございます。どうしよう、何があったっけ、待って、ちょっと疲れてるみたいで頭が働かないちょっとな、何だろう、何があったっけ、いつも何してるかな、指ピースじゃない、なんて言うんだっけ、あの指ハートありがとうございます。6位パンダの帝王さん、ありがとうございます。あ、ほっぺた引っ張った気がする、ありがとうございます。7位花花さん、ありがとうございます。あ、クマにします、じゃあクマ2回目かも、あれ、ごめんなさい8位 JJ かっこ鎌倉の夫婦さん、ありがとうございます。あとは待って、最近本当に思いつかない、複合してない、ありがとうございます。9位、ですね、あれ、茨城のゆきさん、ありがとうございます。小顔ポーズありがとうございます。10位コミュニストさん、ありがとうございます。どうしよう、
待って、あと何やったっけ、何やったっけ。あー待って、思いつかないよ。目が開かなくなってきた。眠い。でも今日 寝ないでちょっともうちょっと練習しないとまずいんだけど。どうしようかな。待って、本当に思いつかなくなってきた。あ、ハートくっつけたのやってないかな。ありがとうございます。11位ヨッシーさん、ありがとうございます。え、待って、わかんない、もうわかんない。なんかなんだっけ、こういうやつよくなんか写真撮影であるやつ。ありがとうございます。あ、待って、コンタクト取れそうコンタクト取れそう。やば待って、目が乾燥がすごい12位、宮川パルサーマサルさん、ありがとうございます。え、あと何がある。あ、ダブルピース、ありがとうございます。13位、ゴリポンさん、ありがとうございます。待って、あと最後、あと1個、あと1個、あと1個は何だろうな、何やってないかな。面が開かないよ。何やったかな。あ、なんか敬礼みたいな、なんかなんとなく敬礼ポーズ、メールの写真にはつけてる気がする、はあ、なんかあれ、え、ん、もう45分、あれ、すいません、ごめんなさいめっちゃなんかポーズ思いつかなくて時間かかっちゃった、すいません。あれ、テイポーズ、テイってこっちかな、わかんない、なんかテイってなんかだった気がするでもルアちゃんがどんなテイポーズをしてるのか私にはわからない、ごめんなさい夜遅くまでありがとうございました。敬礼新しい、いや、なんか意外と新しいのかな。でもここの配信のポーズではなんかあんまりやったことないかもしれないけど、なんかこんな感じのポーズ、なんかメール用の写真を撮るときによくしますね。このこうした時の角度がちょっと漏れてるからこんばんは、もう終わっちゃうんですけど、最後に皆さん、初めて来てくださった方も皆さんにたくさんの笑顔のお花を咲かせます。神奈川県出身の19歳北奈江です。ぜひ今フォロワーさん2300人目指してます。フォローよろしくお願いします。ハートマークをピンクにしてください、お願いします。ということで今日もたくさんのコメント、それからギフトもたくさんありがとうございました。あとはなんだろうな、そう、返信メールとか、ハッシュタグ花江メール、ハッシュタグ花江ルームとかも見てますし、そうですね、あとプレゼントとか花束とかたくさんありがとうございます。ぐらいかな。ありがとうございました。おやすみなさい、よく寝てください。ありがとうございます。おやすみなさい。おやすみなさいませ。ありがとうございます。遅くまでありがとうございました。皆さん、ゆっくりお休みください。